you
色もいいけど、やっぱり実際に見ないと素晴らしさはわからないですね。ぜひneguraにお越しくださいませ。そしてその時は水曜日に私毎週水曜日にneguraにいますので、ぜひ整体も受けてみてはいかがでしょうか。ありがとうございました。それではおやすみなさい。